こんにちは、のりたろうです。今回は速報として、イギリスの王立造幣局から今のエリザベス2世ですねが在位70周年を迎えるということで、2022年の1月4日ですねに、まずアニュアルセットということで、今2022年にイギリスで流通するコインをセットで、販売するという情報が来ました。で、その中に、プラチナジュビリー、今年のためにデザインされた2枚ですね、50ペンスと5ポンドのコインが含まれるということで、それが1月4日にまとめて、セットで販売されて、次の1月6日にはその2枚個別に、一般販売されるということです。ただまあこれを見ると銀か金かではなくて、白銅かですね、まあ100円玉とかと同じような材質のものが販売されるんじゃないかなという感じです。で、1月6日の方は、その2枚の他に、何か販売されるかもしれないので、日本時間で言うと午後6時ですね。今、サマータイムではないので、1月4日の午後6時と1月6日の午後6時に、ロイヤルミントのホームページをチェックされるといいかと思います。まあ、おそらくこれもイギリス国内ではかなり、人気になると思いますので、この間のゴチッククラウンの時のようにもう先着順でページに入るような形になると思いますので、まあ、その辺ちょっとご承知の上、覚悟の上で入ってもらえたらと思います。それでは以上です。失礼します。